おはようございます。沖縄旅3日目です。ここはどこですか？ここは女村の女の駅、中行く市場です。きゃあ、男よ男がいるわー。アマゾネスが住んでそう。なわけない。今日は那覇から北へドライブ。元部長の美ら海水族館をメインに観光します。その道中、軽い朝食がてらここに寄り道したわけです。サーターアンダギーウマー。でもすごい喉が渇く。Sが海を見たいとのことだったので、近くの浜へ。やっぱ沖縄の海は綺麗ですね。誰もいない静かな海岸、和みます。沖縄で見たかったのはこれなんですよ。めっちゃ透明で海の中がはっきりわかる。横の変な規制がなければ最高のシチュエーションですね。何のことかな。楽しそうなおっさんたちだ。昨日買ったアロハシャツ早速着たんですね。より気分を高めたいのでね。昨日はホテルに戻ってからもだべったりはしゃいだり、会社から事業譲渡が決まった旨の連絡が来たりと大変盛り上がりました。事業譲渡？昨晩緊急のウェブ会議の録画を見たのですが、こんな感じの内容でした。こんな軽いノリで言うわけない。実際には会社の偉い人が泣いてました。せっかくだから俺は転職する道を選ぶぜ。あ、もしかして台湾旅の時に出てたこのことですか？そうですそうです。あの時商売繁盛のお祈りをしたんですけどね。祈りは天に届かなかった。余談ですが、この事業が始まった時、偉い人が派遣されてきてある時、この事業が失敗したら退職する覚悟ですと聞いてもいないのに突如言い出したのですが、事業譲渡後その人は派遣元に戻っていきました。覚悟とは？とはいえ今日は今日で楽しみたいので、気分を変えるために曲でも流しましょう。確かにアニメソング。絶対この曲じゃない。最初の観光地、ネオパーク沖縄に到着。おう、鳥が放し飼いにされている。広大な敷地に動物が放し飼いにされており、動物とかなり近い距離で触れ合えるのがここの特徴です。また沖縄の温暖な気候を利用し、オセアニアやアフリカといった熱帯地域の動物が多く生息しています。ここにいるのはアフリカクロトキとアフリカトキコウって書いてました。アフリカトキコウは日本ではここだけの展示らしいです。動物園の地域ごとに差があって面白いですね。動物園おなじみの餌やりもできるのですが、近すぎて怖い。怖いよ、尖ってんのマジ怖い。餌やりでひよってるやついる？いるさ、ここに一人な。餌やりしながら歩いてると鳥がついてくるので懐かれてるようで愛着が湧きますね。このくちばしが黄色いの、さっきから微動だにしないんですが、生きてますよね。続いてハフレアイ広場へ。十分触れ合った気もしますが。犬がいた。ワンワンを。柴犬ですね、かわいい。でもなんで動物園に犬が？確かに動物ではあるんですけれども。ちゃんとホームページにも載ってますよ。犬かっこ芝。なんか犬だけ浮いてるけど、かわいいからいっか。温泉に浸かることで有名なカピバラさん。あ、そんべんしてる。亀が水浴びしてますよ。気持ちよさそうですね。うんこでかっ。あのさ、やめてくれませんか。30近くにもなってそういうところばっか見るの悔しい。でも見ちゃう。ビクンビクン。こんなやつが社員だから事業譲渡をする羽目になったんやろうな。そして近くで昼食を取り、また肉だ。美ら海水族館へ。沖縄ネオパークで買った餌、終盤でだいぶ余らせてましたね。序盤の鳥たちにあげすぎないようセーブしてたのですが、中盤以降の動物たちが全然食べないの。動物の数も多くなかったので、十分餌はもらえてたんですかね。序盤の鳥たちが一番餌を食べてました。まさか動物園でラストエリクサー症候群になるとは思わなんだ。というわけで美ら海水族館に到着。平日なのにすごい混みよう。9割9分観光客ですよね。ちょうどイルカのショーをやる時間とのことなので、屋外の展示スペースで。わお、すごい開放感。これに名前をつけるなら青の世界といったところでしょうか。いい問題だったっすよ。何言ってんだこいつ。イエイ。一回でいいからイルカの水しぶきを浴びてみたさがある。気持ちよさそうですが、大人じゃなかなか前に行きにくいですよね。あとここ立ち見なんですね。前列に陣取った人たちは座れるんですが、それより後ろの人たちは立ち見ですね。さっきその後ろの人たちにも自分たちが見れないので座ってくださいって抗議してた女性がいましたが、それは無理な相談だ。よろしいでしょうか。それでは参ります。
原田選手がプールから飛び出るくらいの大ジャンプ。見事ですね。ネオパーク沖縄の餌持ってくればよかった。その餌をあげようものならできんじゃ済まないぞ。屋内ももちろん楽しみましょう。南国の海にはカラフルな魚が多いですね。そうですよね。南国の生き物は全般的にカラフルで大きい気がします。だからこそ魚を知らなくても楽しめますよね。水中を泳ぐ魚を見るだけで日々のストレスが吹っ飛ぶ。おう、この水槽は有名なあの水槽ですね。でかすぎ。この巨大水槽は7500立方メートルでギネス記録。え、ギネスに登録されてるんですか？に登録されていたのですが、後にドバイやら中国やらに抜かされました。あらら。それでもこの巨大水槽を回遊する魚は大迫力の一言。海をそのまま切り取ってきたかのような雄大さを感じさせてくれます。お、あれはジンベエザメ。下は真っ白ですね。日本でジンベエザメが見られる水族館は6館ありました。ありました。先日の能登半島地震の影響で能登島水族館に飼育されていたジンベエザメが2頭とも亡くなりました。え、地震が水槽の循環気筒に影響し水質が悪化したことが原因だそうです。そういえば自転車旅で行った気仙沼のシャークミュージアムのサメも東北大震災でいなくなってしまいましたね。地震の影響を受けるのは人だけではないことを改めて感じます。お、これはマナティですね。どうやら親子のようですね。ずっとお母さんにくっついてますよ。かわいいですね。たまに餌を取りに離れるのも微笑ましい。それでもずっとお母さんにべったりなのは人の子供と同じで親近感が湧きますね。母親の泳ぎ方を真似して覚えていくんですね。手が同じ動きしてるのかわいすぎる。てて、一通り楽しんだのでホテルに帰りましょう。動物三昧の一日でしたね。夕焼けが眩しいぜ。そして今日は M のリクエストによりホテル近くの極太麻婆春雨の店で夕食。沖縄グルメかは不明な模様。多分違うと思います。美味しいですが結構辛いですねこれ。そのせいで M はこの後トイレに駆け込む羽目になりました。 M のアイコンがトイレの理由がこれでわかっただろう。そして夜は国際通りへ。でまたブルーシールのアイスですね。何度でも食べてしまう魔力がある。ホテルでも食べ放題だけどお店のものは格別なのだ。では沖縄旅最終日です。おう、このいい景色はどこですか？沖縄といえば首里城を忘れてはいけません。あの、首里城に行った時の GoPro のデータがどこにもないんですが誰か知りませんか？なくしたんかい。何やってんだか。ないものはしょうがないのでここは静画でお楽しみを。首里城はかつての琉球王国のお城ですが、2019年に主要な建物が焼失してしまったので現在再建中です。確かに後ろの建物で建設中なのがわかりますね。でも城郭ははっきりと残ってるんですね。沖縄の街並みもはっきり見えて良い景色です。そして国際通りに戻って昼食を取りました。あなたたち兄弟ですか？国際通り好きですね。市場で好きな魚を選びそれを料理してもらって食べられるところがあったのでそこで食べてます。面白そう。料理は味噌汁だったり唐揚げだったり刺身だったり色々あって美味しかったです。うひょー。選んだのは夜行貝、セミエビ、ヒブダイです。どれも食べたことない魚ばかり。ヒブダイは沖縄ではアーガイと呼ばれてますね。そこそこいい値段しましたが大満足。あとは飛行機の時間までマンコを散策してました。今ドキッとした視聴者、正直に申告するように。ボイスロイドっていろんな使い方できそう。おい変態。にしても湖と後ろのビル群が自然と人の営みがうまく共存し合ってるように見えて好きですこの景色。湖の文字はありますが定義上は干潟らしいですよ。え、そうなん。長いものを見ると振り回したくなるのが男ってもんでさ。まだまだはしゃぎ足りない模様。とはいえ飛行機の時間が迫ってきたので那覇空港へ。ではまた次の旅で。ご視聴ありがとうございました。